よっしゃ、洗車終了。サイドブレーキ。サイドブレーキな、ルークスが、もうこのカチャカチャにタイプやから、なんかそれに慣れて、なんか、この足のフットのやつ、なかなか、あれみたいな感じである。よしよし。よし。じゃあ、ほんだら、一応、マスクしようか。じゃあ、拭き取ってきます。じゃあ、これタオル借りたんで、これで拭き取ります。これでさーっと拭き取って、ほんで、いつものカルナバロタオルを拭き上げます。よし。てか、これだけでも十分やねんけど。よし。よし。もう、このボクシーもな、7年乗ってるから、まあまあもうほんまに、そう、結構劣化してんねん。さっきもちょっと喋ったけど、ここはタオルこうやってみんな入れて洗う、拭き取るやろ、こうやって。よし。よしよし。よいしょ。いつもこの借りてるタオルでホイールもちょっと拭き取りさせてもらってます。これホイールも拭いていいですよって言うてくれるから助かんねんけど、これほんまにホイール拭いたらタオルドロドロなんで助かるわ。ありがとうございます。ちょっとマスク辛くなってきた。よし、ちょっとマスク外す。よし、こうやって純正のホイールやったら拭きやすいからな、これええー、けどなんかもうすっごいマルゼンとかで買ったらすごい特殊ななんかもうごちゃごちゃってなった細かいホイールとかやったら拭き取りにくいもんな、あれな、ほんまに。あとなんか TikTok 見とったらシュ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 ってかけてなんかブレスファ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 ってやってるやんか、あれ見たらやりたくなるなあ、ほんまに。ホースとかな、あれはなゆっくり洗車できんねんけど、なかなかなくて、こんな感じでいつもスタンドでちまちまホイール拭いてます。よし、ホイール拭いてるって言ってももうほんまにこんなもう表面だけやからな、拭けてんのは。よし、このホイールってもうほんま中ほんまにえぐいから、タイヤ外した時にほんまにガチで中まで洗ったまなあかんねんな、ほんまはな。よし、これな、ほら表面はこうやってまあ綺麗けど、もう奥なってくるとこうやってもうブレーキダストで茶色になって思ってるから、結局ブレーキダストが出てこの茶色のがピューって出てくるから、外にこの中もやっぱり磨いたらなあかんねんけど、なかなかそこまで手回らなくて。よし、なんか今までやっぱりこう、なんやろ、洗車といえばなんかもうトラックを洗車するっていう、もうトラックに時間を費やしてきたから、このボクシー家の車に洗車をしてあげるっていう時間がなかなかなくて、ほんまに今からちょっとずつやけど綺麗にしていってあげたいなって思ってます。よっしゃ。とまあ、このタイヤハウスのこの内側だけここだけ拭いてる、いつも。よいしょ、まだ取れへんな余計汚れてもね、ここ。よし、これ前がさらにひどいね。同じなんかブレーキパッドやねんけど、前もディスクブレーキやんか、
後ろもディスクブレーキやんか。でもなんか前の方がブレーキ出すと多いような気がするんだけど、これブレーキかけてる力が前と後ろちゃうんかな。7-3とかなんか配分、ブレーキの配分がちゃうから前の方が汚れんの。ほらこういうどうなんやろ、いつも前の方ばっかり汚れる。めっちゃよいしょ。もういつも指入れてタオルでこうやって磨いてる、磨いてるじゃん、拭き取ってる。ブレーキ出すと、よしよし。家の水道があればな、なんかブラシとかでジャジャジャって洗ってブレーキ出すと落とす、あの溶剤かけてな、こう紫色になるやつ、あれでジャジャってやってできんねんけどな。よいしょ。ちょっとずつやけど、これボクシーほんまに綺麗にしていったろう思って、年末はエンジンルーム、エンジンちょっとあの綺麗に拭き取りしてんけど、そのボディの方もほんまに綺麗にしていったらんと、あのほんまに劣化が激しいって言ったらおかしいけど、なんかほんまに見た目がパッとさえへんようになってきてんねんな。これ今16インチが入ってんのかな、ホイール。最初から17インチのホイールとか入っとったらええのにな。今やったらもう17インチとか標準なんかな、ちょっとわからんけど、これ当時買った時きらめきは16インチあって、きらめきは17入れようやと思っとってんけど、なんか純正でこれは標準で16インチが入っとってんけど、まあでもまあタイヤがちょっと高くなるからな。よし、これ一回タイヤは履き替えてん。距離全然走ってないくせに。2万キロ行ってないぐらいやったかな、前。タイヤ履き替えてんけど、もうほんま前の純正のタイヤって、やっぱり距離走ってない。2万キロぐらいで。まあまあほんまにタイヤすり減ってきて、うん。やっぱり元からついてるタイヤってあれやな。長持ちはせえへんな。って思った。よし。ほんで、タイヤ屋さん行って、これはタイヤ館やったかな。ブリヂストンのタイヤ館かな。に行って、ほんで、はめ替えたタイヤやで。これだから2本目やねんか。わからん。ブリヂストンのタイヤ履いてます。このね、この辺とか、こことか、を、拭けるときに拭いとかんと、こことか。もうこの、なんか、ネキとかほんまに、毛が生えてきてるから、なるべく取れる範囲で取ってます。取れる範囲やけどな。よしこの上もこういう風に、よいしょ、拭き取って、よいしょ、ここも、よし、ここなんかもうテールのカバーがもう、ここネキちょっとこれ一回外さな、綺麗でけへんかもしれない。よし、あとはもういつもこういうところも拭き取って終了です。これな、一生懸命拭き取るやんか。拭き取ってももうちょっと走ったらまたタラーっと垂れてくんねんな。あれみんなもやっとするな、あれ。よしよし、オッケー。あとはよし、ダンボーとこのドアの横、よし、もう今は、よいしょ、トラックを洗車する時間がもうないんで、こうやって車を洗車する時間を
楽しんでます。よし、綺麗になりました。ありがとうございます。よっしゃ、ネオさんいつもありがとうございます。よし、ちょ、ほんまにもうさっき向かいの洗車場のあのノーブラシ洗車機800円にはちょっとどぎも抜かれた。よっしゃ、ありがとうございます。あとね、よいしょ、あとここのええところはこうやってね、タイヤワックス置いてくれてるんですよ。これ拭き取るやつ、そしたらこれでちょっとスプレーしてワックスできるんで、ちょっとスプレーしておきたいと思います。よしよし、かけすぎたかな。よしよしよし、あ、うん、あんまりタイヤワックスつけへんねんけど、そう、よっしゃよっしゃ、いい感じ。じゃあちょっとこっちにつけようか。嬉しい。よいしょ。